はい、皆さんこんにちは。今日はこちらの新型スーパーグレートのアクセサリーカタログ入手いたしましたので、細かいところを見ていければなと思います。スーパーグレート新型はですね、2024年5月頃供給開始ということですが、未だにですね、正規のカタログですとか、まとまった情報というものが出てきておりません。で、そんな中ですね、このアクセサリーカタログ入手することができましたので、いち早く皆様と情報を共有したいと思います。はい。で、まずですね、こちらに映っておりますのが、ハイキャブの421馬力のモデルになります。で、そこに多数の、全部が全部ではないですけれども、オプションを装着した車ということで、まずこれが表紙のデザインになっております。で、続いてこちらですね。とは違ってですね、この辺のパーツがメッキ仕様になってるっていうそんな感じの車両が載っております。で、細かく、どんなものがあるのかちょっと見ていきたいと思います。はい。で、こちらですね。メッキ関係、やはりメーカーからしたらだいぶ収益率高いので、外さないということで引き続きメッキパーツ出てくるわけですけれども、まずコーナーパネルとかあとメッキコーナーパネルロアとか新しい部品になると思うんですけども、こういったものをチョイスしてきております。で、全体的な印象としては、通常グリルの部分がメッキになるんですけど、新しい新型に関してはですね、この黒帯の端の部分をメッキにするということで、フロントパネルからグリルにかけての V の字は元々の原色を残すようなデザインにしております。ここが今までのメッキパーツの構成とはちょっと違うなと思いました。で、あとここですね、メッキバンパーコーナーアッパー、要するにハイキャブの部分、ローキャブだとこの部分が薄くなるんですけど、この部分もメッキパーツになると。で、このメッキウィンドモールディングっていう新しいパーツも今回構成されております。で、あとこちらもいすゞさんとかで多いんですけれども、エンブレムイルミネーションともにいすゞさんと同じくですね、ブルーとホワイトの構成ということで、こういったのが新しい感じになりますね。この辺はスカニアとかで外部パーツでスカニアエンブレム光らせたりとかグリフィンマーク光らせたりできますんでそのような流れを組んでるのかなっていうふうに思います。で、装着オプションってことで、メッキはこんな感じで商品ありますよっていうことで、バーっといろいろ載ってるんですけどなぜかバンパーの販売っていうのがないのかどうか。バンパー一応本カタログだとオプションで載ってるわけですけれども、部品供給ではバンパーっていうのが出てこないです。ただ今回もスーパーグレードっていうのはグレード結構構成されておりまして、一番上のエグゼクティブっていうグレードになるとメッキバンパーが標準でついてきたりしますので、もしかしたらエグゼクティブを選ばないとこの辺のバンパーついてこないというそんなのかもしれません。ちょっとその辺はまた追って情報があれば皆さんに共有したいと思います。続いてこちらで、こちらに関してはメッキミラーカバーということで、普通のこのバスミラーというものに関してはメッキパーツとしてミラーカバー、要はそのミラーの部分のカバーしかございません。ミラーステーというものはメッキにならないんですよね。プロラインと同じこのミラーも選べます。で、こちらですとミラーステーもメッキにすることが可能になっています。これも好みに分かれると思うんですけれども、このバスミラータイプのミラーカバーか、もしくはこのミラーステーがつくよくある日本車のミラーっていうものを選んでいただけます。で、なぜかですね、このミラーだけがブラックメッキ選択することができるようになっています。こんな形でミラー自体は今までの17とかと変わらないような作りですね。キャビン横に関しても今までにあった構成とそんなに変わらないっていうところですが、ブラックドアガーニッシュっていうのは前のこの黒帯から続いてこの横の部分も一部黒い樹脂パーツにできますっていう、そんな仕様にはなってますね。これが新しいですかね。あとはメッキのクォーター、要はベッド窓のところとか、こういうのをメッキにできたりとか、安全窓の部分とかですね。で、メッキ調ドアハンドルガーニッシュなんで、これ運転席側だと思うんですけど、エグゼクティブ選ぶとドアノブはメッキになりますんで選べるのはエグゼクティブとは変わってくると思うんですけれども、このような構成になってます。こちらに関してはこのメッキホイールキャップセットとかメッキセンターキャップセット、これは前のモデルからありますね。で、セノプロでもメッキセンターキャップに関してはカスタムしたセノプロの車なんかに入れさせていただきますけれども、こういったものが出てますということですね。あとは不走純正メンテナンス用品ということで、傷消しワックス、メタルポリッシュ、洗浄撥水剤とかメッキフィニッシャー、メッキパーツポリッシュとか、この辺のケミカル類が三菱ふそうの純正として出てますということですね。ナンバーフレームこの辺は昔からありますね。で、自公式ナンバーフレームセット、照明器具って川崎ナンバー、三菱ふそうは川崎に工場ございますんでそういう関係で川崎ナンバーなのかなというふうに思います。あとですね、同封板ですね。これロールフ用の同封板だと思うんですけれども、おそらくハイルーフもあります。ハイルーフっていうのが今のハイルーフで、スーパーハイっていうのが今回新型から出た風防と同じぐらいの大きさのハイルーフになるんですけれども、今回3段階のルーフ部分の設定がございますので、スーパーハイを除いた 2パターンに関しては同封板選択できるということになります。あとはルーフデッキですね。こちらの平ボディなんかのシートなんかを収納したりするために使うものですね。こちらも設定がございます。
はい、じゃあ続きます。こちら、エクステリアのパーツということで、この辺もね、基本的に変わらないですかね。L 型バイザー昔からございますし、このベンチレーションバイザーはね、L 型バイザーにプラスして装着するものなんですよ。風の対流をなんかこう、うまくして、なんて言うんだろうな。なんかあんま入り込まないようにするのかな。そういうものでしたり、あとフロントウィンドバイザーですね。これは今までなかったのかな。このね、なんかメッキのバイザーみたいな、なんか時代と逆行してるような感じしますけど、ロールーフに取り付けできるような感じになってるんですかね。こういったものもラインナップに加わっております。はい。面白いのがキャブオーバーパイプとワーキングライトって言ってね、普通の純正でもルーフバーみたいなものがオプション設定できるっていうのでね、非常にねびっくりしたんですけど、セノプロで扱ってるブラガンとかああいうものとはまた違ったメーカー、独自に当然作ってると思うんですけども、そういったものとワーキングライトってことなんで、作業灯なんで、そういったのをこう構成してるっていうね、これね非常にびっくりしましたね。実は17からね部品供給はあるんで、17にも装着可能です。でも形状的にスーパーハイルーフには無理ですね。で、あとリアコンビネーションランプ3連ってなってるんですけど、これがコイト製のものになってるんですけど、この方からはですね、純正で LED のものが標準でついてきますのでね、あえてコイトさんの選ぶのはどうなのかっていうところもあるんですけど、コイトさんの従来のテールっていうのも選択することが可能になっております。で、あとこの辺のアンドン看板灯、これはねもう昔からありますよね。これは EL、有機 L、こちらの高いんでしょうね。EL タイプとこう電球タイプっていうね、あえてレトロ路線をねいけるっていう、こういったのもございます。横の部分、このはしご関係はね今までとちょっと違う気しますね。この可動式キャブタラップって言って足場の部分をね引っ込められるようになってる。日野なんかはね、物自体を浮かすことでね、足場を確保するんですけど、こちらね、折りたたみ式という感じになってますね。で、可動式のキャブタラップだ、日野みたいな感じなんでしょうかね。タラップが、いろいろな仕様があるということですね。固定式キャブタラップとかね、これ何でしょうかね、ここのキャブと箱の間隙間ありますんでね、こういうタイプとか、トラクター用の後ろについたタラップとかですね、こういったものが選択できますということですね。で、こちらに関してはトラックステッパーっていうんで、おそらくこれは煽りにかけてね、足場にするようなものになると思われます。荷積みとかのね関係で荷主さんによっては階段でトラックの箱に昇降してくださいっていうのがありますので、そういったのに対応できるようなね感じなんだと思います。あとはドアエッジモールですね。これは昔からあります。で、あとドアエッジラバー、この角ねよくゴーンって当てたりしかねないんでね、狭いプラットフォームだったりすると当てかねないので保護するという。ただねこれもらい事故もあるんでね、相手のが当たるのはどうするのって感じになるんですけど、自分が当てないようにねこういったものをつけるっていうこともできると。で、マットガードね、いすゞさんだとカラフルなのとかあったりするんですけど、不装さんだとこういう不装っていうね分かりやすいマットガードが選択できるという感じですね。はい、じゃあ続いて、ここがねまたこれ面白いわけですよ。インテリア、になるわけですけど、パッと見てね思われると思うんですけど、スターダストってねすごくないですか。この純正オプションでこれをね出してきたって僕はもうほんとびっくりしてたんですけど、こういうね色が選択することができますってことですね。で、オートマシフトパイロット専用になりますということで、マニュアル車なんかは多分選択できないような感じになってます。で、モデルになってるのが全部プロラインですんでね、多分プレミアムでも当然選択することはできると思うんですけど、こういったねブルーの内装を選んだりとか、あとはクラッシュカーボン&ゴールド、どんな感じなんだろうねこれ。ゴールドの多分クラッシュカーボン、マーブル調のカーボン模様みたいな感じになると思います。で、今回のこの新型は、昔だったらプレミアムラインはカーボン調のねパネルが自動的に選択されてたんですけど、今回はピアノブラックになってるんですよね。そんなのもあってカーボンやっぱり欲しいなという方はこういったねオプションを選んでいただくことになると思います。で、取り付け方としてはおそらく上からね貼り付けるような感じで取り付けるんだと思います。その他だと従来通りの木目、あとはグレー木目って言ってね、もうちょっと薄い木目調と、あとは本木目、なんかね昔の高級車みたいな設定になってますね。昔のっていうとね失礼なんですけど、ちょっとここはびっくりしたところで、こういったのが選べるということですね。あとは、シートカバーというものが今回ね選べるようになっております。プレミアムエグゼクティブの場合はもともと標準で黒の本革シートついてますんでね、シートカバー選ぶ必要はないかと思いますけれども、例えば実用系のお車だったら透明のビニール選ばれたりね、あとはシートカバーの構成としてはファブリックもありますしね、革調のものもあります。革調ですからあくまでね合皮ということになると思うんですけど、今回ワインレッドの内装も選べるようになりましたんでね、そういったのには赤いシートカバーなんかも合うんではないでしょうかね。あとは本革ステアリングカバーということで、プロラインだと塩ビのハンドルになりますんで、そういったのには本革のステアリングカバーをチョイスした方がいいんじゃないですかっていうことですね。プレミアムとエグゼクティブに関しては元から本革のハンドルになるんであまり必要ではないです。続きましてこちら、機能的なアイテムが居心地をさらに高めるということで、LED ルームランプフルカラー仕様ということなので、おそらく今3色しか載ってないですけど、64色とかね
朝食ができるようになってるものだと思います。メルセデス・ベンツなんか64色とか、最新のだともっといけるのかな、朝食できますんでね、そういったのをオプションで選べると。白いこの色が確か元々だと思うんですけど、オプションでねこういうのも選択することが可能になるということですね。これはね非常にポイント高いんじゃないですかね。今までトラックのアンビエントライトっていうのは色を選択していただくことができなかったんでね、これはね非常に空間演出としてはよろしいのかなと思います。あと LED のフレキシブランプということで、この場合は電子パーキングブレーキのところをね灯すものになるんですけど、ワンポイントでつけたりとか、あとは LED フットランプもね多分こういう演出でしょうね。アンビエントライトみたいな感じで、もともとプレミアム以上だとね昔の17からあった間接照明もつきますんでね、夜の演出はね楽しいものになるのかなと思います。であとドアランプですね。こちら追突防止のねドアランプで、これなんかはスカニアなんかねもともとこの辺についたりしますんでね、あったら事故のね抑止にはなるんではないのかなと思います。であと LED ステップランプバルブなんで、もともとハロゲンランプになるんでね、これを LED にもできますということですね。スカニアみたいに何でもスカニアになるんですけどね、比べるのが下にスカニアのグリフィンマークとか V8 をねこう演出したりっていうのはないです。あくまでステップランプということですね。あとは USB ポート2口っていうことで、今までスーパーグレート17に関して、今回現行型もそうですけど USB ポートはね TCC 装着車しかついてないんですよね。あとはシガータイプになるんでね、それを元から USB タイプもね選択することができるということですね。であともう一つ、高品質スピーカーパイオニア製ということで、スピーカーをねオプションで設定してくるっていうのは多分国内初じゃないですかね。スカニアなんかはねハイオーディオシステムみたいなのがあって本当に音いいんですけど、こちらもカロッツェリア製の高音質スピーカーをチョイスしてそれを装着できるということになってます。通常プロラインだとロールーフだと2つスピーカーになるんですけど、ハイルーフになったりすると、あとエグゼクティブかな、4つになるんで、その場合はねこれ4つ変えれるんですかね、ちょっとわかんないですけど、多分4つね変えるのも可能になってると思われます。はい、あとこちらですね、センターコンソールということで、よくあるアルファードとかにつけてる人多いやつですね。あとここも取り付けられてるのかな、収納ですかね。こういったのも純正でオプション設定がございますということですね。あとシートポケットってことで、助手席完全に潰して収納にしましょうっていうね、こうペットボトルの水とか刺さってますけど、走行中取れないですからね、もうちょっと考えてほしいなって思いましたけど、こうティッシュとかねありますけど、こう走行中手伸びるのかっていう問題ありますけど、通常助手席っていうのはあまり人乗らないのでね、ここを活かして収納にしましょうというものが出てきてます。あとリアウィンドコンソールなんかプレミアム以上はついてきますし、リアウィンドネットラック、これはなかったかな、こんなのも選択することができるということですね。でマップホルダーなんで、地図とか入れるっていうね、今はね地図使う人少ないんでね、そこまで需要があるか分かんないですけど、ちょっとした雑誌なんかはねこういう格納ができるようになってます。あとシートバックポケットですね。これは背もたれの部分にこういうね収納ができるようになってます。であといいかなと思ったのはこれですね、ベッド下収納ということで、今回スーパーハイルーフが出たことによってルーフ部分の収納っていうのは増えたんですけど、収納どちらかというと少ない車種になるわけですよ、スーパーグレートってね。なのでベッド下にある程度物が入れられるっていうのは非常に便利かなと思います。これが欧州車、スカニアみたいに外から出せるようになればいいんですけども、上から多分ベッド跳ね上げかなんかして出し入れするんだと思うんですけどね。何にしてもここの部分ってデッドスペースだったんで、こういったところが収納として活かされるっていうのはすごいねよろしいのかなと思います。はい、じゃあ続いて次のページいきます。引き続きインテリアということで、カーテンですね。ラウンドカーテンオプションで選択いろいろとできるようになっております。間仕切りカーテンつって、寝台と運転席を間仕切ったりとか、リアカーテンとかね、この辺も昔からありますね。多分遮光カーテンとか選べるんだと思うんですけど、あとムートン調シートクッションとか、お尻痛くなるから敷くやつとか、背もたれに置くやつとか選べるということですね。こちら高反発マットレスってなってますけど、プロライン前提なのかな。プロラインはね薄めのベッドスペースになるんですよ。でプレミアム以上だと肉厚のクッションになるんで、プロラインだったらつけた方がいいかもしれないですね。こういった高反発マットレスっていうのはねオプションで出ております。長クッションとか敷いて流用する人もいるんですけど、ちょうどこのねサイズのものって売ってるんですけど結構高いんでね、何万もするんで、こういうのが純正でついてるとありがたいですね。あと布団セットって言ってすごいですね。敷きパッドもついてるし、枕カバーとかね、あと掛け布団もやたらでかいですけどね、こういうセットも出ております。あと蓄熱式仮眠マット一休さんは多分電気マットみたいなあったかくするマット、ちゃんとトラックの形状になったものが出てるということですね。その他にもメーカー違うのかな、仮眠マットがあったり、日だまりくんとかね、名前がいいですね。一休さん日だまりくんってなんか本当敵対関係にありそうな感じですけど、こちらに関しては電気毛布ぬくぬくブランケット EX、 これはかける電気毛布の方ですね。であと時代だと感じたのはアイコス専用スタンドって、スーパーグレートね未だに灰皿ついてるんですよ。まだ、日のがないのかな。最近はこういう電子タバコ系を使う方が多いので、それ専用のカップホルダーにさせるやつですかね。アイコスのこの充電のやつと本体っていうんですかね、スタンドがあるっていうね。
これちょっと需要あるかもしれないですね。はい。で、LED アッシュトレイということでね、光るのかな LED ということでね、こういう三菱マークついたものもあります。はい。エアヒーターということで、エンジンをかけなくても暖房を出せますよっていう、エバスペチャーとかね、ベバストとかいろいろ有名なメーカーさんあるんですけれども、パーキングヒーターですね、こちらは。で、こちらがクーラーです。で、こちらのパーキングヒーターっていうのは、エンジン止めてる間ちょっとずつアイドリング時の10分の1の燃料を使って温めますっていうね、キャビンスペースを。なんでだいぶ今燃料上がってきてますんでね、こういう需要も高まるというところで乗っかってきております。パーキングクーラーに関しては、バッテリーから直結になるんで、バッテリーの容量を上げたりしてね、つけるケースが多いです。こちらもアイドリングストップさせてエアコンをつけますっていう、そういったものです。ヨーロッパでは結構当たり前です。ヨーロッパなんかはパーキングエリアに当然ね、車中泊とかする車、日本みたいにあるんですけど、ほとんどの車がエンジンをストップしてます。暖気で快適に過ごすっていう文化ではないんですよね。パーキングヒーター、クーラーを使って車内で過ごすっていうようなね、文化になってますね。その辺を継承してきてるというか、日本でもそういう流れになってきてるという感じですね。あと網戸、なかなかネーミングセンス高いですね。何かっていうと、当然窓枠にはめる網戸です。例えば春先涼しい時とかは網戸でね、開けて寝ると燃料も炊かなくていいっていうので便利ですよね。僕なんか一回開けて寝てて蜂とか入ってきてね、ひどい目にあったことがあるんですけど、そういうのが防げるんでね、蜂とか入ってこないようにできるっていうね。あとカメムシとかね、結構車内に入るともう嫌な思いするんで、そういったのを防げるっていうのではよろしいと思います。で、あとはカーペットですね。で、カーペットもいろいろな種類があって、やはりね、融雪地帯とかだとラバーマットじゃないと雪とかね、こういうの吸ってしまうんでね、カーペットだと雪とか実用系の仕事の会社さんの車の場合はラバーのがね、よろしいのかなと思いますし、あとこういうね、カーペット標準のものと抗菌のものと、で 3D フロアマットっていう、3D だから多分ね、デコボコしてるんでしょうね。カーペットって足踏む場所一定じゃないですか。アクセル、足を置くところっていうんですか、クラッチとかね、そういったところをすり減ることがあるんで、そこを多分肉厚にしてたりとかね、そんな商品だと思います。じゃあ続いてこちらですね。輸送ビジネスの効率化と安心の備えにということで、バックアイカメラですね。不走純正というものがね、あります。そもそももう今24年つけてないといけないはずなんでね、別に設定できるのかな。あとはこういう暗いところでもね、ちゃんと光を集めて見えますよというバックアイカメラということですね。ちゃんとシャッターがついてるんで、使わないときは隠れるものになってます。こうするとでもね、走行中映らないと映らないで、車線変更の時とか戸惑う場合があるんですけど、一長一短ってところでしょうかね。ETC2.0、この辺ね、当たり前ですね。この辺オプションであんまね、ディーラーさんで入れるってケースはないと思うんですよ。やはり今デジタコを入れるの主流になってますんでね、デジタコと連動させる ETC とか出てますんでね、例えば矢崎さんとかね、あとはね、ETC ビルトインボックスになるんで、この 1D のところにETC のユニットを隙間なく入れれるっていう、そういったものでしょうかね。あとトラックカーナビタイムってなってますけど、これ何なんですかね。 TCC に映し出すってことなんですかね。携帯に落とすためなのかな、ちょっとねよくわからないですけど、ナビタイム、有名ですよね、トラックカーナビではね。あと USB ソケットということで、これはよくあるシガーにね挿して2個使えるようにしますってやつですね。量販店とかカーショップでもね売ってるようなものになります。あとはね、スーパーグレード専用装備という感じではないですね。愛車セットももともとありますね。で、洗車ブラシ。これは各運送会社さんでね、定期的に先っちょがダメになるね、取り替えて使ったりします。あと、ファーストエイドキットなんで、緊急用の置き薬みたいな、薬ではないですけど、ちょっとした医療器具が詰め合わせになってるもの。工具セット、ナンバープレートロックボルトですね。トルクスみたいなやつですね。はい。で、LED 懐中灯とかね、空気清浄機、シガータイプ。シガーでね、多分電源供給してやるやつとか、エアコンフィルターね、より高品質なものとか、あと冷蔵庫ですね。冷蔵庫ないと夏場しんどいんで、そういったものとか、あとは DC-DC デコデコってやつですね。コンバーター。これもね、純正でオプション設定ございますということですね。で、LED データイムランプ。これはフロントのグリルの部分によくつくものですね。あとは LED ハイマウントストップランプ。いすゞの G カーゴ完成車とかによくついてる後ろの遮光灯ですね。こういったものが選べるということですね。基本的に三菱輸送なんで、パブコさんの箱なんでね、パブコさんの箱の場合はこういう遮光灯じゃないんでね、それをあえて選べますということだと思います。ランプ環境多いですね。LED サイドターンランプなんで、サイドフラッシャーのことでしょうね。マーカーもいろんな形があります。これも中間にサイドターンのこの部品がつけれるんでしょうかね。2型の LED サイドマーカーっていうね、ちょっとちっちゃいやつかな。3型ってこれはよくあるやつか。LED の作業と、平車とかキャブバッグにつけるってことですね。路肩と。これはね、富士トランスポートだとバスの LED 使ったりしてます。で、大型後部反射機って、これオプションっていう標準でね、つけなきゃいけないはずですけどね。三角表示板も絶対持ってなきゃいけないですし、非常灯信号とかもそうですね。レスキューマン。こちらなんかヨーロッパの車結構ついてたりしますね。日本車はあんまりないかな、標準では。で、ボイスアラーム。これは左曲がりますとか、バックしますとかね、そういうのお話っていうか、声出して警告してくれる装置ですね。ステアリングロック。で、牽引ロック。で、タイヤストッパー。
タイヤストッパーも黄色になるとねちょっと高かったりするんですね。であとは燃料タンクですね。最近は富士ではアルミ製かな、スチールではないですね。最近アルミのものにしてます。200、300、400ってなりますけど、400、2つは多分無理ですもんね。300、300はいけるんでね、400、300とかいけるんですかね。ちょっとねわかんないです。こういう設定があります。あとスーパースケットエクセレントって、これは多分成功ラックなんでしょうかね。あとはラストアレスターってこれなんだろう、センサー、ごめんなさいわかりません。あとギラレスワイパーってね、多分テカテカ水がつくのを防ぐのかな、そういったワイパーとかね。でスノーブレードですね。雪の時スノーブレードに変えないとね、雪どんどん積もって見えなくなってくるんでね。はい。あとオートソック、これも簡易的なチェーンみたいな感じですか。布製の滑り止めで携帯するのがしやすいよっていうのとかね。あとはタイヤチェーンですね。こんな感じで一通り今スーパーグレードのパーツということで見ていきました。今までにあるものがほとんどなんですけれども、新型に付随してだいぶグレードアップっていうかねしたものも多かったと思います。このような感じでね、スーパーグレードに関しては非常に内装部品、いすゞさんも多いかな、いすゞAir&Sさんも多いですけど、スーパーグレードもね非常に内容濃いものになっておりますので、ぜひスーパーグレード導入検討される方はこれを見てですね、どんなオプションにするかっていう、注文入れた後でもおそらくここにあるものだったらディーラーオプションなんでね、入れれるものも多いと思いますので、ぜひねご検討いただければと思います。それではね、また動画企画して撮影しますので、お時間ある際ご視聴いただければありがたいです。それでは次回までご覧いただきありがとうございました。失礼します。